妖精の谷ピクシーホローに舞い降りた。まばゆい輝きを放つその妖精の名はティンカーベルよ。行こう、見せたいものがいっぱいあるんだ。みんな忙しそうね。ああ、それをどうするの？メインランドへ持っていくのよ。メインランド？そう、冬を春に買いに行くのよ。ああ、聞けば聞くほど羽がバタバタしちゃう。どこだ！大変！なんということでしょう。春の準備が台無しに。待って、やり直す方法があります。本当にやれるのですか？はい、私はものづくりの妖精、作るのが仕事です。そしてまた春が来る。妖精たちの知られざる物語とともに、ティンカーベル